ました乃木坂工事中司会のバナナマンです。よろしくお願いします。漫画王に俺はなる。全然声ちっちゃいな。はい、ということでですね、さあ本日やる企画、日村さんお願いします。おすすめ二次元キャラ発表会。今夜はメンバーが一番大好きな二次元キャラの魅力を思う存分語ってもらい、最終的にあまり漫画に詳しくない日村、遠藤、筒井が一番興味を持ったナンバーワンキャラを決定します。筒井と遠藤もあんま知らないんでね。知らないで。似た感じの喋り方の二人は漫画今まで読んだことないの？一回だけ私はコナンだけ読みました。未来少年読んでる。未来少年コナン。名探偵コナン。名探偵の方ですよね、やっぱりね。遠藤も読まない。私もコナンなら。コナン誰かいるかな今日コナン。コナンね。そうね、コナンやったら勝ちますよ。トップバッターは漫画大好き伊藤リリア。その推しキャラとは？私の好きなキャラはドドン、ワンピースモンキー D 知ってるわ、さすがに。ちょっともう王道の王道じゃないですか。俺でも知ってるよね、さすがにね。だって日村さんだってキモキモの実を食べたんだよ。猛読者ですだからか。こうなってんの。なんで吐き出したいんですけど。吐き出すもんじゃないからね。18のお盆の時多分食べたんだろうね。そっからスンって。あっから気持ち悪いの写真を見返すとね。これは知ってるよ。知ってますか。これは私はもう小学校1年生から新しいキャラもどんどん出てきて、かっこいいキャラいっぱいいるんですけど、ルフィ一筋。一筋です。はい、ずっとその彼の好きなところたくさん。ルフィのこと彼ってあんまり言わないから。なんて呼んだらいいかわかんない。ルフィでいいのかな。まあでもいいよ彼で。そう、彼の好きなところ、じゃん。ルフィが私の人生を変えた。はい、これなんです。変えたの？私はもともとは自分の意見とかをあんまり人に言うのが得意じゃなくって、それが彼に出会ってまっすぐな正直さに憧れて、私もルフィのような人になりたいって思うようになって、意見をこう伝えられるようになったんですよ、周りの人に。そして乃木坂46になりたいっていうのを親にも言えたという。多分私彼と出会ってなかったら言えてなくって、今絶対この場にいないんですよ。海のおかげなんだ。はい、出会ったおかげと言っても過言ではない。そうなの。本当にそのぐらい私の人生に大きな影響を与えた人物です。そして特に心に残っている名シーンがあります。じゃじゃん、こちら。ナミのとこね。ナミのところです。まあナミが仲間になるところ。最初の方のもう名場面ですね。そうです。すごい泣いてるね、ナミ。そうなんです。いろいろあってのとこだ。いろいろあってのとこで。ナミもズタボロだよ。ズタボロなんです。まあ普段やっぱり自分の気持ちをあまりナミさんは話さないというか、いや私は別に泥棒して稼げるわみたいな。なるほどなるほど。ずっと強がっていたナミさんがルフィに助けてと一言。この一言が言えなかったけど今まで。そうなんです。弱いとこ見せるわけよ。弱いとこを見せるんです。どんな言い方すんのこれ。イメージ的に。はい、3、2、1、どうぞ。助けて。ああ、いいですね。でも今イメージ通りだった。どんなだと思った？助けて。振り絞って出た一言なんですよ。今まで言えないやつだけどプライドもあるしね。そうそう。出た一言。ただそこに返しのルフィだよね。そこに当たり前だーと絶対助けるぞと返すわけですよ。なんてかっこいいんですか。かっこいいね。やばくないちょっと。リリエちゃんだから乃木坂を海賊団にしたいんだよね。そうですね。仲間を探しに来ました。可愛いよそれ。続いては一ノ瀬が一番好きなキャラクターを発表。じゃん、こちらです。かっこいいね。坂本デイズという漫画のこの獅子場というキャラクターで、まずこの坂本デイズ、主人公がこの真ん中にいるぽっちゃりしたおじさん。そっちだったの。これが坂本太郎という主人公で、その人が坂本なんだ。はい、伝説の殺し屋って言われたほども
殺し屋の中ですごく強い人で、この人？でこの獅子場というキャラクターはですね、坂本太郎が所属していたオーダーと呼ばれる殺し屋界のつよつよ集団の中の一人なんですけど、なんでものすごいバトルものなんですけど、私はもうあんまりこう恋愛系の少女漫画とかラブコメがすごい苦手で、こっち系が好きなんだ。はい、普段からこういうのを読んでいるんですけど、普通坂本が好きになるわね。わかんないけど、あんまりまあわかんないけど、主人公やっぱイケメンがいいもんね、絶対ね。イケメン好きだもんね。そのそういうことだ。それ以外ないから、今の坂本を否定してるからもう。そうです。まずその推しポイントの一個が、はい、私が好きなのは彼のビジュアルですね。いや、そういうことだ。まあもう完全にそう。隠しようがないわ。まあ、それはしょうがない。だってキャラクターで好きな要素といったら、そりゃ。でも私はあんまりロングの男性が特別好きってわけでは全くないんですけど、まあ、あんまり。唯一ロン毛で好きですね。金髪だもんね。関西弁なんだ。そうなんです。やばいね京都市でかっこいい関西弁なんです。私はもう関西弁のキャラクターが大好きで。じゃあザジーみたいな。実写化するならいい線。実写化ザジーでいいの？さっきの絵とは違うんだけど。これがその関西弁のシーンなんですけど、かっこいいな。でもめっちゃいい。キャラクターもクールですし、ビジュアルがもう大好きで。セリフ言ってみてくれない。なんつってんの。でもちょうど関西弁のメンバーがいるので、かっこいい感じの声ではい、お願いします。そんな怒らんとってください。いい。ちょっと遊んどっただけやん。いい。ここ迷路みたいに広くて迷子になっとってん。めっちゃいい。これはね、かっこいい。これはやった方がいいですよね。これは勝っちゃう。これは勝っちゃう。俺もやらせてもらう。これはちょっと勝っちゃう。そんな怒らんとってください。ちょっと遊んどっただけやん。もうええでしょ。いやもういいでしょ書いてないよ。いやもういいでしょ書いてないよ。しかもこう自分の好きな声で妄想して読むのが好きなので、アニメとかよりも漫画で。わかるわかる。で、私がこの獅子場のすごくお気に入りのシーンが、はい、こちらが獅子場、こっちが四つ村というキャラクターなんですけど、もともとこの四つ村は獅子場を殺し屋の世界に入れたいわゆる師匠みたいなもので、師匠じゃん完全に。すごい戦ってんの？この四つ村がある事件をきっかけに追われるんですよ。でこの人を殺す相手が獅子場で、やばい。はい、その激戦の結果ですね、獅子場が勝つんですけど、この後なんですよ、熱いのは。この後四つ村の体を川に投げ捨てるんですけど、ここで運試しや四つ村さん、これの意味がわかりますか？まだ息の根止めてない。そういうことかな。獅子場はもう容赦なく人を殺す人なんですけど、この時だけ唯一運試しや四つ村さんだけ言って、まだ息の根がある状態で川に捨てるんですよ。かっこいいね。ここで初めて自分の気持ちを優先させたというか、初めて獅子場が人間らしさを見せたシーンなんですよ。もう私はこれを電車の中で読みながら泣きました。あ、そう。でもあの血の吹き出し方っても動脈か静脈切ってるからな。あんな出たらもう死ぬけどな。続いて二次元大好き田村のプレゼンなのだが、田村が顔面が腫れちゃったってことで目かな。何それ、蜂に刺されちゃったのか。田村、あ、こんにちちょっとは。待ってよ。すごい参戦。どこにいんの田村って今。自宅で。自宅なのね今。これそっくりさんってわけじゃないんだよね。わかんないな。田村です。本当かな。田村真由ですって言ってもらっていい？田村真由です。偽物っぽい。いやいや、田村のモノマネしちゃったよ。じゃあ田村のプレゼンお願いします。私が紹介する推しキャラはこちらです。で、キッズ猫は今日も憂鬱という漫画のゆきちさんです。ゆきち。はい、この黒猫ちゃんがゆきちなんですけど、そもそもこの物語はですね、外で凍えて瀕死状態だった子猫のゆきちをこの画像にある女の子さくちゃんが拾ってあげて飼い始めるところから始まる物語で、あれ実写化したらさくちゃんあるかもね。このさくち
ちゃんはですね、仕事の時はすごく頼りがいのある真面目な女性なんですけど、家事が全然できない女の子なんです。でそんな作を見て危機感を覚えた諭吉が超絶家事スキルを身につけたできる猫になっていくという話なんですけど、なんか変わった話だね。諭吉の魅力をちょっとお伝えしたいんですけど、こちらをご覧ください。この画像にある通り、掃除も料理も何でもこなしてくれるスーパー猫ちゃんなんです。朝が早ければ起こしてくれたりだとか、あと諭吉はスーパーにも行ってくれるんです。いいの？この姿はいいの？ご近所の方とかは大きい着ぐるみが今日も来てるなみたいな。どういう世界なのそれ？受け入れてくれるんだ。特に私が好きなシーンがありまして、諭吉がまだ子猫でサクの家に来たばかりの頃の話なんですけど、サクが風邪をひいてしまうんですよ。このままではまずいと思った諭吉が初めてサクのためにご飯を炊くことを覚えておにぎりを握ってサクにそっと差し出してあげるっていうシーンがとにかくけなげで最高に可愛いんですよ。初めてサクのために作ったおにぎりっていうので、だからちょっと形もいびつだったりとかして、なんかそういうちょっとけなげなところにちょっと胸キュンするっていうシーンもあったりとか。なるほどね。そうなんですよ。結構本当に諭吉がいたらみんな幸せになるんじゃないかなって思うぐらい、本当に素敵な猫ちゃんなので、皆さん漫画を読んでみてください。なるほど、すごい完璧だな。すごいいいプレゼント。いや、全然今までと違うテイスト。電話だけど喋りは一番今のところいいんじゃん。よくわかった。癒し系の。嬉しい。ありがとう。ありがとうございます。続いて普段はあまり漫画を読まないという梅沢が好きなキャラは？名作中の名作じゃん、キングダムの歓喜というキャラクター。歓喜なの？歓喜が私はバジオじゃないの？推しは。バジオは共に戦った仲間なんですけど、舞台で山の女王ヨータンはやってるから、はいそうなんですよ。それの相棒がもうバジオっていう超いい男がいるのに、いい男それを差し置いて差し置いちゃいました。差し置いちゃいました。差し置いちゃいました。歓喜なの推し？歓喜が推しでして。王毅将軍じゃないんですか？じゃないのよ。最近映画にもなったからね。でも歓喜を声を大きく推しってあんま言えない。まあこれから説明していくんですけど。俺も大好き。俺も最近読み返したからさ。私もです。キングダムあまり知らない方にちょっと軽く説明すると、中国の春秋戦国時代を舞台に奴隷の身から大将軍を目指す少年と中華統一を目指す王2人を主人公にした物語になっています。この作品私が惹かれる魅力としては、現代社会にもすごく通ずるような言葉とか、こういう時にこう動けばいいんだなとか、そういうヒントがたくさん盛り込まれている。わかるよ。俺もだから乃木坂のライブ見に行って4万人5万人、あ、これが軍だったらこのぐらい引き連れるのか。俺はそう思いながら見てる。はい。そんな私の推し人物歓喜はどういう人物なのかと言いますと、これ見た目ちょっとヤバそうじゃないですか。こんな指でクイクイってやる人物なんて存在するのかって感じなんですけど、挑発すごいね。そうなんですよ。もともと歓喜は野党団の首領だったんですよ。だからめちゃめちゃ悪党で、秦の国の6代将軍まで出世する異例の経歴を持つ将軍になっています。はい、まあ武将としては戦い方がめちゃめちゃ残虐非道で大胆でして、投降兵も殺しまくる人物なので、歓喜に異名がつきました。首切り歓喜。首切り歓喜。はい、普通その敵の大将の首を取れば勝ちなんですけど、そこに一国のそこ全部やっちゃう。はい、全員の首取っちゃうんだ。目玉くり抜いたり。その最強な感じというか、そのヤバい感じも好きなの。大好き。大好き。なんかまあでもかっこいいのよ。めっちゃかっこよくて、でもその残虐な殺し方とか行動が自分の快感につながっているわけではないんですよ、きっと。それが彼の戦い方。そこがすごく魅力で、悪いだけじゃないっていう。仲間が死ぬ時には悲しむというよりは、お前よく頑張ったなっていうタイプの男なので、めちゃめちゃ色っぽい。でもやりすぎなんだよ。そうなんですよ。そんな歓喜の私の推しシーン、韓国間の戦いっていう実際にあった戦いなんですけど、5カ国連合して合唱兵 VS 秦。なるほど。だからめちゃめちゃもう不利な状況のシーンで、あまりにも敵が多すぎてこれはもう大ピンチだと、どうするってなった時に歓喜が取った行動が、下に15万ぐらいの兵がいるんですけど、自分が80人ぐらいで地上に降り立って地上戦に持ち込みます。
なんで絶対無理じゃん。これも歓喜の無理じゃん。その時歓喜軍もさすがにビビってここに行くのかみたいなタジタジしてる時に歓喜が放った名台詞。おい、なんて言うんだよ、歓喜。なんて言うと思いますか？いやー、行け嫌な上のやつ。でもちょっと想像つかない。でも歓喜は一切ひるまず余裕な表情で、このライドっていう仲間がちょっとどうしよう大丈夫ですかみたいな感じで言ってたら、心配すんなライド、全部うまくいくって言いますこの顔でちょっとにやりと笑って、にやりと、もう俺に従えば全部うまくいくから。今までそうやって全部うまくいってここまで来ちゃった。そうか、そうなんです。だけじゃないもん。歓喜を押すってのもまたちょっと。でも梅さんってちょっと歓喜っぽいとこあって。いやでもやべえじゃん、やべえやつは歓喜って。チーム戦とかあるじゃないですか、乃木坂工事中で。で私たちが不安になってたりすると梅さんは大丈夫、絶対大丈夫だからとか言ったりとか。まさに歓喜だ。ライブ前キングダムで学んでんじゃない。読みすぎちゃったかもしれないので、私もちょっとスパイス入ってるかもしれないです。大丈夫なだよね。やべえぞ、やべえ軍団になるぞ。殺したりはしないですけど。続いて乃木坂随一の二次元オタク岩本のプレゼンだが、過去一緊張してます。なんで？私はですね、結構アニメオタクで推しキャラもすごい多くて、家がアクスタで溢れているんですけど、じゃあ選ぶの大変だったね。選ぶのがすごい今日迷ったんですけど、私の推しキャラはバナナフィッシュという作品のアッシュリンクスです。これを出すってさ、渋いし、だって時代が違くない？俺らがまだ若い時っていうか。そうです。すごい古い作品。殺し屋なの？まあ今からちょっと説明させていただくんですけど。なんか田村以外みんなお金漫画なんか。すごい殺す系の。そうですね。この作品はですね、ニューヨークでストリートギャングを仕切っている冷酷な主人公アッシュが謎の薬バナナフィッシュというものを巡る血生臭い構想に巻き込まれていくような、そんな話なのこれ？はい、話で、取材に来ていた日本人、もう本当に平凡な日本人奥村英二と交流していくうちに、人間の温かさだったりとか今まで感じたことのない感情を、アッシュ自身が感じるようになっていって、一人の人間としてこう変わっていく、まあざっと言えばそういう物語。エイジがすごいね、じゃあね。エイジがすごいんです。でも多分エイジのその純粋さというか、逆に何も持っていなかったからこそアッシュに刺さるものがあったんじゃないかなと、まあ考察できるような作品になっていて、アッシュの好きなところはまずこの見た目ですね。好きだな、みんな金髪。かっこいいんだよね。はい、本当にパッと見ただけでも分かるぐらいのビジュアルの良さ。超かっこいいもん。はい、超絶かっこいいんですが、奥村英二もかっこよかったよね。そうなんです、かっこいいんです。ただじゃあアッシュに何がプラスされるかって言いますと、IQ180 以上持ってると言われている頭の良さ。頭いいんだ。頭がまずめちゃくちゃいいので、戦う時も頭を使いながら戦うんですね。そっちなんだ。かっこよくて頭良くて、ちょっと悪くて。ちょっと悪くて。ちょっとじゃないけどね。でプラスカリスマ性もあるので、やっぱアッシュが仕切っているようなチームはみんなアッシュについていきたくなる。もう圧倒的トップリーダーという感じです。超カリスマだね。でも奥村英二は奥村英二何なんだよと思うよ。でアッシュ自身はですね、結構悲惨な過去を持っていまして、だろうね。こういう道に進んでいるということはまあそういうことなんですけど、でもエイジと出会うことによってどんどんこうアッシュは救われていくんですけれども、エイジの前だと年相応に幼くなるんですね。でそばにいてくれ、ずっとなんて言わない、今だけでいいって泣きながらすがるんですね、エイジに。こんなもんとかないんだ他では。絶対にアッシュはこういうのを見せるような人でもないし、多分自分自身もこういう自分がいるとはまだ知らなかったと思う。でもボスとしてはちょっとだけ弱くなってしまいます。そうだね。ちょっと隙が生まれてしまうんです。生まれちゃう、やばいじゃん。そうなんです。私の好きなシーンを紹介しますと、実はアッシュは薬物を盛られて目が見えなくなる時がありまして、なんですがエイジが危ないと思った瞬間、音で判断し殺すんですね、敵を。耳だけでいけちゃう。耳だけでパッと銃でパンと殺します。これかっこいいよ。これはもうめちゃめちゃかっこいいですね。もう強さを最大限に表したシーンですね。これストーリーもすげえ大人っぽいんだよね。そうなんです。だから私自身結構面白かったで終わる作品よりも、本当はこうだったのかなとか考えさせられる
るような作品がすごく大好きで、アッシュはあの時どうしてこうしたんだろうとか考える時間が長ければ長いほどそれが作品に対する愛だと思っているので、私はこの「バナナフィッシュ」という作品が最後の終わり方がすっごく好きなので、気になるね。本当に受け取り側によってはもう本当100通りぐらいあります。ぜひ終わりが気になる方読んでみて。これを出してくるの渋いね。ありがとうございます。さすがですね。最後は弓木。一体どんなキャラをプレゼンするのか。お待たせしました。私が皆さんすごい入りじゃない。おばっこさんでした。私がおすすめする二次元キャラは鬼滅の刃の煉獄さんです。ものすごく誇張した鬼退治です。誇張ってまあ鬼退治でいいけど。この煉獄さんは鬼殺隊っていう鬼退治軍団で、その中の柱っていう日本の会社でいうと部長課長クラスの役職がリーダーなんですよ。なるほど。そんな煉獄さんめちゃくちゃ強いんですけど、普段はそれをあまり感じさせないちょっと抜けてるというか、お茶目なところが多いんですよ。この主人公の炭治郎とそのお仲間善逸が煉獄さんを発見した時に、煉獄さんはうまいうまいうまいと言いながらお弁当を一口一口食べるわけですよ。うまいうまい言いながら食べてる。みんな一口ずつ食べる。やっぱり口三口ずつって言うんだよ。実はこのお弁当11個目だったりするんですよ。ああ本当だ、積んであるわ。それでもやっぱりうまいうまいと言いながら食べてくれる姿、これはですね、将来旦那さんにした時に自分の手料理とか美味しい美味しいって食べてくれたら嬉しいですよね。いやいや大変だぞ。10個も食ってんだぞ。そして私好きなシーンがもう一つありまして、いいよ。煉獄さんは赤座というとっても強い鬼と戦わなければいけなくなってしまうんですよ。でもめちゃくちゃ強い鬼ですから、もう肋骨も折れるし左目も潰れるし、やられちゃうんだ。もうやられてる状態なんですよ。はい、やばい。そんなところで赤座がなんか怖くなっている。なんで赤座の言い方がそんな。赤座が鬼になればこんな状態でも瞬きしてる瞬間にもう回復しちゃうわけですよ。鬼ってのは特殊でそういうの治っちゃう。治っちゃうわけ。でもお前も鬼になれば全然もう痛くなくなるし、もっと強くならないかお前もって言った時に煉獄さん、じゃん、俺は俺の責務を全うする、ここにいる者は誰も死なせないと言ったわけですよ。つまりはノー。俺は鬼にならない。つまりはノー。これはね、現実世界にいたら間違いなく上司にしたいランキング#1だと私は思います。なるほど。設楽統さん、設楽統さん、上司にしたいランキング入ってますね。ああ入ったことあります。ランキングね。はいはい。ライバルが現れました。いやいや叶いませんよ。そんな煉獄さん、私はどうしても現実世界に重ねてしまう人がいるわけですよ。この現実世界にいるんです。こんな人？それは誰だ？じゃん、織田裕二。さあって言わないの。織田裕二さんです。どこが重なるの？いやでも小田さんそうなの？熱いし、もちろん熱さと熱いし、でもバラエティ番組とかで見せるお茶目さもありますね。あるね。はい、そしてやっぱり部下になった時に助けてもらえるような、でもやっぱりいかつい時もありますし、レインボーブリッジなんて封鎖しちゃうし、あれ封鎖できなかった。できなかったの。封鎖しちゃおうとしちゃうし。はい、この先織田裕二さんも煉獄さんも皆さんの心の中で燃え続けることでしょう。岩本はいろいろ読んでんだね。ということで日村、遠藤、筒井の3人に一番刺さった#1キャラクターは梅のキングダム歓喜です。やりましたね絶対ダメだと思いました。いや梅。遠藤は？私も歓歓喜。遠藤が？喜。なんかすごい一番うわグロうわ最高うわっていうのが一番伝わった。これちょっとだから読んでない人とか皆さんのプレゼンを聞いてちょっと読んでみよう。そうだと思いますね。岩本蓮香ファースト写真集が11月19日に発売。伊予木真央ファースト写真集が1月21日に発売決定。アンダーライブの配信視聴チケットが販売中。
こんにちは。4期生の八久保美桜です。私はお誕生日に大好きなドーナツを3つ食べました。チャンネル登録よろしくお願いします。